木星の串、五不格差印象省内市五郎没は、鎌倉時代初期の女流歌人、女房三十六家山の一人、藤原真実の娘、毛壁門印象省、弁内氏の妹、火山源氏の光ひ王の妻、姉の弁内氏と共に、五不格差天皇の幼少期から出資、その在位期間を中心に、花山で活躍した。また、レンガを得意とした点も、 弁内詩と共通する。俗語戦は歌集以降の直線集歌合わせ等のほか、弁内詩日記、筑波集にも作品を残している。特に、弁内詩日記は事実上、弁内詩と少々内詩の姉妹の歌日記と言えるほど、少々内詩の登場場面が多い。弁内詩の言葉書きから、父真実に先立って死去したことがわかる。 死はしまて打ちたれがの差し串を差し忘れたる時の、真はかり、新鮮材和歌集巻、第十八増加下名ごりをばいかにせよとて帰るらむ御所もしやと、またむ秋の夜の月少々あかなくに巡りやふよも、ありあとて御所道行きほどに帰るお車弁タグひなきわが、恋草を積み入れて御所包みやまるは袖の白ろ少々、弁内市にっきけかとうと、不妊他になくはともちどり知らぬ。 こっちに名を山よ半新五線は歌手うまき、第十九蔵おかげ。ありがとうございます。